いびきと認知症リスクについての話です。こんにちは。今回はいびきと認知症リスクについての話です。いびきって疲れている時など誰でも一度経験したことがありますよね。でもいびきが認知症と関係があるかもしれないって知っていましたか？オックスフォード大学の研究者たちがこの関係について調査を行い、約45万人のデータを使っていびきと認知症の関係を詳しく調べた結果を2024年6月29日に報告しています。結果はどうだったかというと、主に次の4点が分かりました。1つ目として、いびきをかく人は認知症のリスクが低いのではないかということです。調査によると、いびきをかく人は認知症全般やアルツハイマー病のリスクが低いことが分かりました。ただし、これはいびきをかくことでリスクが下がるというよりも、アルツハイマー型認知症になる前に体重が減少することがあり、それによるいびきが減少するのかもしれないと研究者は考えています。2つ目は BMI の影響。体重が影響することも分かりました。いびきと認知症の関係は体重を考慮すると少し弱まりましたが、高齢者や遺伝的な要因を持っている人ではいびきと認知症の関係が強くなる傾向がありました。つまり体重が減っている方が認知症のリスクが高いことが分かりました。3つ目は遺伝的要因。遺伝子による遺伝的な要因がいびきのリスクに関係していることも示唆されました。特にアルツハイマー病の遺伝的要因の一つであるアポイイプシロン4対立遺伝子がいびきのリスク低下に関係しているかもしれないと考えられています。つまり認知症になりやすい遺伝子があるといびきが少なくなるという逆の相関が見られました。4つ目は体重減少と認知症リスク。高齢者のいびきや体重の減少が認知症の初期の兆候となる可能性が分かりました。この研究から分かったことは、アルツハイマー型認知症になる前に体重が減少することがあり、そのことでいびきが減っているのではないかということと、いびきの減少や体重減少をすることが認知症のリスクがあることの最初に分かるきっかけになるのではないかということでした。認知症は一番多いアルツハイマー型認知症、次が血管性認知症、レビー小体型認知症、前頭側頭型認知症の4種類が代表的ですが、別の動画で解説しているので、興味のある方はそちらをご覧ください。いびきや体重の減少がアルツハイマー型認知症の初期に見られるかもしれませんが、本当の認知症はご本人が認識することは少なく、家族が気づくことがほとんどです。日常生活を送ることが難しい状況で、家族がいびきや体重の減少に気がついた時にかかりつけ医と相談してみてください。生活に役立つ情報を発信するので、また見てください。